渋野日向子2022ホンダ LPGA タイランド初日17位タイ。これだけチャンスにつけることができると本当に自信になる。ホンダ LPGA タイランド初日2022年3月10日サイアムカントリークラブパタヤオールドコース第6576ヤードパー72。米国女子ツアーの今季5戦目は第1ラウンドが終了した。畑岡奈紗が9バーディーボギーなしの63をマーク。スヒョンホーオーストラリア、エスター・ヘンセライトドイツと並び9アンダー首位発進を決めた。8アンダー4位にリン・シュー中国、7アンダー5位タイにはブルック・ヘンダーソンカナダ、ジェニファー・クプチョ米国ら6人が続いた。 B ツアー本格デビュー2戦目の渋野日向子は5バーディーボギーなしの67手回り、5アンダー17位タイ発進。笹生優花は4アンダー23位タイで初日を滑り出した。アマチュアの立松里奈タイは5バーディー2ボギーの69をマーク。3アンダー34位タイにつけた。ゴルフ情報アルバドットネット。ツアーメンバーとして臨む2戦目、渋野日向子は5バーディーボギーなしの67と今季初のノーボギーで回り、5アンダー17位タイで滑り出した。序盤の2番でピン左 2.5 メートルにつけてバーディーを先行した。2オンした7番パー5、1メートル強につけた9番でもバーディーを重ねた。3アンダーで折り返した。後半は13番で下り4メートルを沈めると17番では1.5メートルにつけてさらにスコアを伸ばした。中継局ワウワウのインタビューで、今日はずっとチャンスについていたので5アンダーが出て当然っていう言い方もおかしいですけど、出るよなっていうゴルフができていたと思う。要所要所で危ない場面はありましたけど、なんとか乗り切ってノーボギーで回れたのはすごく嬉しかったと振り返った。前週の HSBC 女子世界選手権の最終日からいい流れが続いているといい、アイアンショットが特に良かったと思うので、これだけチャンスにつけることができると本当に自信になると手応えを口にした。一方パッティングについてはラインの読み間違いがかなり多かった。ミスパットで外すというのは少なかったので、あとはラインが読めてタッチが合えばっていうところかなと語った。首位と4打差で迎える2日目に向けては、4日間ビッグスコアを出さないとこの大会は上位に食い込めないので、明日もいいスコアを出せるように頑張りたいと意気込んだ。目標スコアは明日2日目までに2桁アンダーはいかないとダメだと思うので、2桁に持っていけるように目標は高く頑張りたいと力を込めた。ゴルフダイジェストオンライン GDO。 みんなの声、渋野日向子さん米女子ツアー本格参戦、2戦目で調子が上がってきました。先週の HSBC 女子世界選手権最終的に47位でしたが、最終日は4打伸ばしての手応えのあるものでした。その流れで今週ホンダ LPGA タイランド初日にいいスタートです。ボギーなしは気持ちいいですね。去年終盤の国内2勝からも分かりますが、技術レベルが上がってきていますので、海外ツアーに慣れてくれば結果もついてくると思います。このまま明日以降も乗っていっていただきたいです。どんな時も応援しています。さらに絶好調なのが今季5戦目の畑岡さんです。過去2度しかないというフェアウェイキープ率 100% パーオン率 100% は素晴らしすぎます。2人ともこのまま頑張っていただきたいです。そうです、2打目3打目のショットの精度がいいと好結果につながるのです。今日と同じ5アンダーを目指して頑張ってください。明日もデマンドでずっと渋子さん見れるのかな。60位までがアンダーパーの超優しいコース、優勝スコアは30アンダーを超えるんじゃないか。設計者は日本人の泉一海だったが、2006年に大改修されて今のようなアマチュア向けの優しいコースになった。
上位20位から30人くらいまでチャンスありだな。18番ホールは危なかったな。でも全体的にはショットに安定性が出てきた。パターが良ければ7アンダーはいけたろう。渋野の場合は4日間安定したゴルフができるかどうか。突如起こるイージーミスがなくなれば将来優勝することもできるだろう。愛ちゃんも確か初優勝は3年目のエビアンだったと思う。 LPGA にも通用する日本人選手が増えてきて楽しみが増えてきましたが、畑岡さんはショット、パットともに安定。渋子はショットはいいがパットがもっと良ければもっと伸ばせた。笹生さんはしっかり後半修正、明日は爆発期待。3人とも好調です。明日以降が楽しみです。最後までご覧いただき本当にありがとうございました。皆様のお力が大きな支えです。よろしければチャンネル登録をお願いします。ムササビマークをクリックしてください。